皆さんこんにちは、全陽道山本整骨院の佐藤です。本日は変形性膝関節症などで硬くなって曲がってしまった膝を伸ばす方法についてご紹介していきたいと思います。変形性膝関節症などで膝が曲がった状態で固まっている方は多いのではないのでしょうか。大きな原因としては太ももの前側、あとは裏側の筋肉の硬さになります。この筋肉の硬さが出てしまうことで膝の関節が固まってしまい、曲げ伸ばししにくくなってしまいます。ですので今回の動画ではこの前側と、裏側の筋肉、凝り固まってしまった状態を緩める方法についてご紹介していきたいと思います。最後まで動画の方ご視聴よろしくお願いします。はい、では、筋肉を緩める方法についてご紹介していきます。用意するものとしてはタオル準備してください。このぐらいのハンドタオルぐらいで十分です。ではやっていきたいと思います。まず、ベッド、布団などに、足を伸ばして座ってください。この時に、膝が硬い方は若干ベッドから膝の方が浮いてしまう方が多いです。この時に、タオル使っていきます。タオルを、膝のお皿のちょうど上あたりですね、このあたりから、上から両手で押さえつけるようにします。膝が硬い方はやっぱり曲がった状態でなってますので痛みが出ることもあるかもしれませんので、そのあたりは調整してやってください。大体まあ痛みが出ないぐらいでやってください。ぐーっと押さえつけて、反対側の足ですね、こちらの足でちょうどすねのあたりに置いてください。このような状態で、足とタオルでぐーっと押していきます。この時に押さえつけられている足の方は押し返すように上に力を入れてください。だいたいこの状態で10秒、大丈夫な方は15秒ほど、力を入れてください。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、10秒経ちましたら、力をストンと抜くようにしてください。もう一度やっていきます。上から押さえつける、足の方でも押さえつける、このまま10秒いきます。10秒経ちましたらストンと力を抜く、このようにやっていきます。大体目安としては、10秒を3セットほどやってみてください。この方法が太ももの前側を筋肉を緩める方法になります。では、次はももの裏側の筋肉を緩める方法をご紹介していきます。先ほどと同じように、ベッドに足を伸ばして座ってください。先ほどとは逆に、次はふくらはぎの方の後ろからタオルを通してください。このような状態で出ます。足は上げられるところまで上げていただくような形で大丈夫ですので、大体この裏側の部分に、筋肉が伸びるような感覚があれば大丈夫です。このような状態でタオルでぐーっと引っ張っていきます。この状態で次は、足ですね、足を押し返すようにこっちに向かって、力を入れてください。このままぐーっと押してまた、先ほどと同じように10秒力を入れていきます。このまま10秒、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、ストンと力を抜いていきます。この時も、力をストンと抜くようにして上げてください。またやっていきます。ふくらはぎのあたりで、持ち上げてそのまま寝ます。また同じようにぐーっと力を入れるんですけど、この時にタオル持てる手は、足にタオルが持ってかれないようにしっかり押さえてください。このまま10秒です。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、ストップ。このようにすることでももの裏側の筋肉を緩めることができます。こちらも大体目安としては、1日10秒を3セットやってみてください。
この方法は余裕がある方は3セット以上やっても大丈夫です。膝の痛みが出ないような程度でやってみてください。この方法は継続して行うことで効果が出てきますので、ぜひやってみてください。動画を最後までご視聴いただきありがとうございます。